超ロマン。ここには未だ見える果てなきしるべめくる新たな1ページ。その先に地上にガチオに続く願いを見た。届かないと思ってた本当はずっとある胸の奥に。ああ、そうさ。いつだって人はロマンを求めて生きてきた。さあ揃えてこう言った。そこにロマンがあったから。はっ、ありがとうございました。